にゃん、グリーンチャンネル、こんにちは、小栗ゆかです。ギター初心者がその日誕生日の方のヒット曲をワンコーラス撮ってみるということで毎日配信しております。よろしくお願いします。それでは本日4月9日の分いってみよう。ではですね、まずウィキペディアで4月9日を検索しまして、ページ内検索でキーワード歌手で検索してみます。1958年の4月9日、小柳ゆきみさん。1960年、西崎みどりさん。1971年、伊藤美希さん。ほう。あれですね、いつもと違って、なんかその、100年ぐらい前の方の情報がない。まあ、それはよき。1980年、ミラクルヒカルさん。1985年、山下智久さん。1987年、ジェシー・マッカートニーさん。ほう。で、同じく1987年、トリプルファイヤーの吉田康直さんかな。ほう。ほう。で、あと1993年、チャランポランタンのももさん。ほう。おいで。で、1997年、ジェンニさん。ほー、ということですよ。ちょっと待って、私が、あ、いけるいけるっていう方のラインナップが今のところヒットなし。ガーン。では、同じくページ内検索で、ミュージシャンで検索してみたいと思います。まあね、私がね、本当に偏ってて、本当にある1ポイントのこの辺の人たちしか知らないんですよ。この、なんて言うんですか。1990年代デコボコの歌しか知らないから、もう本当にいつもここで名前を挙げさせていただいて、ほうって言って、本当にお前ほうじゃねえんだよって思ってる方もいらっしゃると思うんですけど、すいません、私がね本当に誰も何も知らなくて、グーグー。さあ、1976年、なんて読むんだろう、 ZZ ダブルゼータ、これはでもガンダムの ZZ ですって。 ZZ のエリチさん。ほう。だから、ほう。で、1977年、マイ・ケミカル・ロマンスのジェラルド・ウェイさん。ほう。どうしよう。ちょっと待って。今のところ、お、じゃあこの人でっていうところにぶち当たっておらず、1993年、ブレイブ・ガールズのヘランさん。ほう。X のリルナズさん。これ X って読むんじゃないのかな。いや、リルナズ X さんだった。ごめんなさい。すいません。X のじゃなかった。リルナズ X さんだった。ほう。ちょっと待って、どうしよう。ちょっと待って、シンガーソングライターではどうだ。シンガーソングライターはヒットなし。ガーン。じゃあちょっと待って、4月9日誕生日。ちょっと別のサイトで見てみましょう。別のサイトで見てみると、4月9日生まれの芸能人、有名人。ニュース山下智久さん。そうね。北陽の伊藤沙織さん。ほう。で、電車男の伊藤美、あ、違うな。伊藤美咲さんじゃない。違うな。伊藤美希さん。すいません。失礼しました。ほいで、ジャニーズジュニアの栗田さん。ほう。ほいで、ちょっと待って。ほいで、ちょっと待って。今のところそういうラインナップですね。どうしよう。ちょっと待って。やばい。4月9日誕生日。別のサイトでも見てみましょう。芸能人、有名人、一覧、タレントデータベースっていうページで見てみたいと思います。小柳ゆきみさん。金ちゃんのドンとやってみようのオーディションに合格し、番組に出演。おー、なるほど。でも曲がわかんないから、この方が例えばさ、メダカの兄弟を歌ってたりとかっていう、わらべですか。わらべだったりとかしてくれたら、あれなんですけど、にゃー、寄せ鍋トリオの一人だったんですって。伊藤沙織さんも、あれですよね、歌を出してるイメージないですもんね。ちょっと待って。あとはミラクルヒカルさんもご自身が歌を出してるイメージが私はなく、厚切りジェイソンさんもそうですって。
ただそのだからそのああどうしよう、他には、声優でキーワード見てみましょうか。声優さんちょっとあれですね、声優さんもたまにそのなんて言うんですか、あこれ歌ってらしたんですねっていう方がそのあのミラクルヒットしたりもするので、ちょっと諦めずに声優さん、杉山和子さん、お杉山和子さんってあれじゃないですか、ハイジの声の人じゃない、違うかな、杉山和子さん、でも年代的にはそうですよね。あうわあそうだけど、でも曲を歌ってらっしゃるわけじゃないのね。声優さん大原隆さん、どうだ、声優の大原隆さん、うん、曲をな歌ってくださってたらなっていうか、あれかニュースか、ニュースのヒット曲を私が一曲分かれば、山下さん、ちょっと待って、ヤマピーってニュース以外もやってなかったですっけ、ヤマピーは、ヤマピー、山下智久さん、山下智久、どうです、そうでしょう、どうだろう、山下智久、あれなんだっけな、山下智久名義でもやってるし、やってますし、いやちょっと待って、ニュースのカラオケランキング、カラオケランキングで何か1位チャンカパーナ、わーちょっと待って、チャンカパーナはね私昔やっちゃってるんですよね、チャンチャンチャンカパーナでしょう、やっちゃってるんすよ、チャンカパーナが1位なのか、2位恋を知らない君へ、3位ウィーク、ちょっと待ってね、ヤマピーのユニット、山下智久ユニット、他に何かやってなかったかな、修二と明だ、修二と明なの、ヤマピーいなのって言ったところで、ちょっと待って、修二と明なの、ヤマピー、ちょっともう一回聞くけど、修二と明、修二と明はさ、にゃにゃむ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 にゃにゃむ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 、ちょこんな振り付けが分からない、よしちょっと待って、一旦ユーフレットっていうのは歌詞だけじゃなくてコードとかそのどこを押さえるといいよっていうのが書いてある大変便利なコード譜サイトです。もうここがないと私はねやってられない。でユーフレット、シュージーとアキラ、俺たちは青春アミゴ、いつでもニャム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 ニャもにゃもにゃもでしょう、そうですよね、おそらくそうであってくれ、じゃあ私がこの曲を知ってるかどうかで今日がいけるかどうかにかかってます。ちょっとじゃあまあユーフレットの中を見に行ってみましょう。簡単弾きはカポさん、ほい、どうだ、 Em、Am、D、 出た、 B、 B か、で E マイナー、 E マイナーメジャーセブン、 E マイナーセブン、 E マイナーメジャーセブン、 E マイナー、 A マイナー、 D、 B、 ちょっと待って、これ超難しいよ、ちょっとどうしよう、俺たちはいつでもなとか超難しいよ、ちょっと待って、勘弁してくれ、ちょっと待ってくれ、ちょっと待ってくれ、でカポさんっていう話ですね、カポさん、カポさん、これか、よいしょ、なり響いた携帯電話、嫌な予感が胸をよぎる、冷静になれよ、ミアミゴ、ちょっと待ってよ、耳で音を探りますね、鳴り響
なりひなりひなりひびいお鳴り響いた携帯電話、嫌な予感が胸をよぎる。冷静になれよ、ミアミイゴ。あ、合ってんじゃないですか。合ってるかどうかはともかく、この会話じゃないですか。情けないで助けてくれ、霊の奴らに追われてるんだ、もうダメかもしれない、ミアミイゴ。二人を裂くように話が切れた。二人で一つだった。地元じゃ負け知らず、そうだろうし、俺たちはいつでも二人で一つ。景色は旅立つ日の綺麗な空。ちょっと一回聞きましょうか。いや、ほら、なんとなくは分かったのと、今日はもうこの曲以外私が行けなそうっていうのと、ちょっと待ってよ。このさ、転調をするんですけど、転調した後がどうしたらいいのか全然わかんないです。一気にフレットを飛んで、その、なんて言うんですか。失礼しよう、アミゴ。ちょっと今、聞きながらっていう感じですね。聞きながら、曲を理解しながら、転調した後をどうしたらいいのかちょっと考えなくてはなりません。はあ、どうしたらいいんだ。でもよかった、青春アミーゴがあるから今日はもうこれで行こうっていう決意はね、ちょっと強く持っています。ちょっと待って、最後どうやったらいいのかっていうのがちょっと分かんないですが、ほい、青春アミーゴ、ちょっと待って、原曲キーでちょっと行って、簡単弾きじゃなかったらどうするんだろう。あー、難しいか、難しいのか。響いた恋対電話、イスギワンが胸をとぎる。水星になれよ、ミアミーゴ。あ、終わってしまった終わってしまった、ミアミーゴ、ミアミーゴ終わってしまった。さあ行ってみましょうか。伝説のアコースティックバージョンっていうのが残ってますけど、で、あ、アコースティックバージョンだったら随分なんていうんですか、雰囲気出るんじゃないですか。どうですか。さあ、今ぐるぐるになってしまいました。ネット環境、頑張れネット環境、頑張れ。そうか、亀梨くんとヤマピーなんですね。こりゃ男前たちですな。すごい。これはでもこ、鳴り響いた携帯電話、嫌な予感ね、おかぎる。冷静になれよ、ミアミーゴ。
情けないぜ助けてくれ、霊の奴らに追われてるんだ、もうダメかもしれない、ミアミーゴ二人を裂くように、戦車が切れたし、俺たちはいつでも二人で一つだった、地元じゃ負け知らず、そうだろうし、俺たちは昔からこの街に憧れて信じて生きてきた、なぜだろう、出した景色は旅立つ日の綺麗な空、抱きしめて、なるほどね、なるほどなるほど、わかりました、わかりましたって言うと語弊があるんですけど、わかりましたじゃねえ、わかってはないんだけど、なるほどなるほどです、ちょっとわかってはいない、ごめんなさい、もう一回、なる日鳴り響いた携帯電話、嫌な予感が胸をよぎる、冷静になれよミアミーゴ、情けないぜ助けてくれ、やついのやつらに追われてるんだ、もうダメかもしれない、ミアミーゴ、二人を裂くように電話が切れた、ヘイシー、俺たちはいつでも二人で一つだった、地元じゃ負け知らず、そうだろうし、俺たちは昔からこの街に憧れて信じて生きてきた、なぜだろう、思い出した景色は旅立つ日の綺麗な空、抱きしめて、なるほど、これはちょっと、これちょっと練習しないと無理ですな、もうこれはもう練習しないと無理ですな、ちょっとさっきのカポさんが転調した後が難しすぎたので、間を取ってちょっとカポ1で挑戦してみたいと思います。鳴り響いた携帯電話、嫌な予感が胸をよぎる、冷静になれよミアミーゴ、情けないぜ助けてくれ、霊の奴らに追われてるんだ、もうダメかもしれない、ミアミーゴ、二人を裂くように電話が切れた、いつでも二人で一つだった、地元じゃ負け知らず、そうだろうし、俺たちは昔からこの街に憧れて信じて生きてきた、
夏日の綺麗な空抱きしめて、これはちょっと待って、これはちょっと特訓が必要ですな。ちょっともう一回ちゃんと聞きます。いや、聞いてみましたけど、ちょっとね、難しいかもしれません。ちょっと練習します。鳴り響いた携帯電話、嫌な予感が胸をよぎる。冷静になれよ、ミアミイゴ。情けないぜ、助けてくれ。霊のやつらに追われてるんだ。もうダメかもしれない、ミアミイゴ。もうダメかもしれない、もうダメかもしれない。ちょっともうこれ難しいよ。二人を咲くように電話が切れた。しおれたちはいつでも二人で一つだった。地元じゃ負け知らず、そうだろうし、俺たちは昔からこの街に憧れて信じて生きてきた。なぜだろう、思い出した景色は旅立つ日の綺麗な空抱きしめて。もう難しいよ、無理だよ、無理だよ、どうしたらいいんだよ。グーなんですよ、グーで。これ簡単弾きのやつにすると、でも B があるんだよ、グーだから。もうこの曲はとても難しい曲です。全然初心者向けじゃないです。ただ今日誕生日のヤマピーの曲なので頑張って弾きます。ヤマピー、ヤマピー、難ピーよ。よいしょ。鳴り響いた携帯電話、嫌な予感が胸をよぎる。冷静になれよ、ミアミイゴ。情けないぜ、助けてくれ。ちょっとこれもう撮ろうか。クオリティそんな劇的に上がんないと思うんだ。俺はそう思う。よし、もう撮ろう。で、うまくいったらそれにしよう。そうしよう。メカミいける？そうしよう。メカミいけない？あ、ごめん。これモノマネハムスターなんですけど、ちょっとお腹がいっぱいな時は、かっこ電池がある時はモノマネをしてくれるんですけど、今ちょっとお腹が空いてました。すいませんでした。にゃー、頑張るぞ。おうおうおう。撮ってみよう。ちょ。安倍は私のこと応援してくれるでしょ。安倍は私のこと応援してくれるでしょ。安倍おりゃ。どうしたの、ゆかちゃん、元気ないの？うん。今日のすごく難しくてできないかもしれないんだ。頑張れ。できなくっても大丈夫。本当はできなくっても大丈夫かな。そう。できなくっても大丈夫だよ。だってこれは練習配信じゃん。
そうだよね。よし、じゃあ練習配信なんで、ありがとう阿部。練習配信なんで、ちょっとあの練習の配信なので、練習の様をお見せできたらと思います。行ってみよう。よし、行くぜ。ちょっとこれが一発目なのが、よし。そうですね、1音ぐらい鳴らしたいですね。これだったら鳴ってますかね。はい、頑張るに。鳴り響いた携帯電話、嫌な予感が胸をよぎる。冷静になれよ、ミアミイゴ。情けないぜ、助けてくれ、嫌な予感が、嫌な予感をさっきしたんだよ。ちょっと待って、嫌な予感はさっきして、もう今は、例の奴らに追われてるんだっていう報告なので、ちょっと、くそ、いやー、にゃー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 、おりゃー。あー、どうしよう、さっき撮ったやつが消えない。冷静になれよ。冷静になれ、お前だ、お前だ、冷静になれ。ちょっと待って、消えろ。消えない、なんで消えない、ちょっと待って、なんでだ、ちょっと待って、あ、どうしよう、消えない、消えない、あ、また始まっちゃった、ちょっと待って、どうしたらいいの、終わらない、ちょっと待って、ちょっと待って、エンドレスになってしまう、なんだこれは、どうしたらいいんだ、私の私の、ちょっと私の指先を、ちょっと待って、よし、あ、変なのがまた始まってしまった。あ、よし。消えたかな、大丈夫かな。よし、もう一回だ。鳴り響いた携帯電話、嫌な予感が胸をよぎる。冷静になれよ、アミゴー。で、情けないぜ、助けてくれ、例のやつらに追われてるんだ、もうダメかもしれない、アミゴーっていうことですね。行ってみましょうか。おい、鳴り響いた携帯電話、嫌な予感が胸をよぎる。冷静になれよ、ミアミイゴ。情けないぜ、助けてくれ、レイのやつらに追われてるんだ、もうダメかもしれない、ミアミイゴ。二人を裂くように、何が鳴っただって、にゃむにゃくそ、電話が鳴ったね、頑張れ。鳴り響いた携帯電話、嫌な予感が胸をよぎる。冷静になれよ、ミアミイゴ。情けないぜ、助けてくれ、レイの奴らに追われてるんだ、もうダメかもしれない、ミアミイゴ。二人を裂くように、電話が切れた。し、俺たちはいつでも二人で一つだった。地元じゃ負け知らず、そうだろうし、俺たちは昔からこの街に憧れて信じて生きてきた。なぜだろう、思い出した景色は旅
立つ日の綺麗な空抱きしめて、こんなのダメです、こんなのダメですよ、ちょっと待って、こんなのダメです、ちょっとどうしたらいいんだろうな、ギターどうしたらいいんだろう、どうしたらいいんだろう、どうしたら鳴るんだろう、あれかな、 服のなんかがざわざわって触ってて、それで弾けてないのかな、それで弾けてないわけない。でちょっとまくし上げまして、やばいな、やばいです、やばいやばいやばい、カポの位置はよしで、2フレット目の1弦から6弦弾いた上で3フレット目の、いや4フレット目の4、5弦、あーもうこんなの弾けない、どうしたらいいんだ、なりひびでもやるしかない、なりひびいた携帯電話、これぐらいなってくれればまだ音として聞こえますよね、どうですか、聞こえませんか、聞こえませんか、行ってみよう、鳴り響いた携帯電話、嫌な予感が胸をよぎる、冷静になれよ、ミアミイゴ、情けないぜ、助けてくれ、嫌なやつ、レイのやつらにな、グノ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 、頑張れ、歌詞を頑張れ、歌詞頑張れ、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 もう一回、鳴り響いた携帯電話、嫌な予感が胸をよぎる、冷静になれよ、ミアミイゴ、情けないぜ、助けてくれ、レイの奴らに追われてるんだ、もうダメかもしれない、ミアミイゴ、二人を裂くように電話が切れた、しおれたちはいつでも二人で一つだった、地元じゃ負け知らず、そうだろうし、俺たちは昔からこの街に憧れて信じて生きてきた、なぜだろう、思い出した景色は旅立つ日の綺麗な空、抱きしめて、これにします、本当本気、これにします、本気なの、ちょっと待って、なんとかなんないのかな、もうちょっとなんとかなんないのかな、途中で変えてみるっていうやり方どう思います、どう思いますもん、こう思いますもんね、 1,2,3 があって、鳴り響いた携帯電話、嫌な予感が胸をよぎる、冷静になれよ、ミアミイゴ、これが簡単コードなんです。で、し、俺たちはからすごい難しくなるから、しからは別のカポに変えて、しし、しからは、カポ4にするっていう。カポ4、あ、1個下がるだけなんだ。なるほど、なるほど。ちょっと、一回
ですか、これでうまくいくんだったらいいじゃない。行くのかな、ちょっと待って。カポ3にしといて取ります。行ってみよう。鳴り響いた携帯電話、嫌な予感が胸をよぎる。冷静になれよ、ミアミイゴ。情けないぜ、助けてくれ。霊の奴らに追われてるんだ、もうダメかもしれない。ミアミイゴ。二人を裂くように電話が切れた。俺たちはいつでも二人で一つだった。地元じゃ負け知らず、そうだろうし、俺たちは昔からこの街に憧れて信じて生きてきた。した景色は旅立つ日の綺麗な空、抱きしめて。いやでもダメでしょ。いやさっきのできます。これが今の俺の実力や。突然の関西弁すいません。ということで本日は、山下智久さんのお誕生日ということで、修二と明の青春アミーゴにチャレンジいたしました。山下さん、お誕生日おめでとうございます。そして全ての4月9日がお誕生日の皆さん、お誕生日おめでとうございます。ということでこの配信なんですけれども、毎日その日誕生日の方のヒット曲をワンコーラス取るということでやっております。毎日偉いね、お疲れと思ってくださる皆さん、よろしければグッドボタン、チャンネル登録で応援していただけると嬉しいです。それではまた明日ねー。